皆さんこんばんは、カジーザ・ジョーブレイカーです。実はね、今までね、恥ずかしくて黙ってたことあったんですけどね、桜のね、見に行くやどうのこうのね、動画のタイミングでね、実はこっそりね、私、落車してしまいました。それ以降ね、ちょっと気になることがあったんですけどね、後輪の方からディスクブレーキのあたりでしょうね。サリサリ、サリサリ、嫌な音が続いてたんですよ。で、最近ちょっとそれがね、さらに激しくなったので、今回はこういうアイテムを購入しました。いざ。おい。こんな感じでね、ディスクブレーキをね、ぐいぐいね、曲げて修正するやつ、それを買ってみました。今回はそれを試してね、本当にね、音が消えるのか、それを実践してみたいと思います。はい、これ聞いてほしいんですけどね。もう後輪の一部でね、明らかにね、サリサリ音がするんですよね。今からこちらを修正していきたいと思います。まずは場所の特定ですね。サリ、この辺りでサリサリしてるんでね。ということはどこがいけないかというと、この辺りですね。ここが歪んでいるということですので、この専門の器具を使って調整していきますと。まだ言ってますね。これなかなか難しいですからね。ゆっくりだとね、音が鳴らなかったりするんでね。ここですね。これはもう繰り返しやっていくしかないですね。はい、何回か調整しましたね。こんな感じでついに音が鳴らなくなるまでいきました。これはね、あくまでね、簡易的なというかね、その場しのぎな部分であるんですけどね。なんとかね、不快な音がね、鳴らなくなったので良かったなと思います。以上、今回は珍しくディスクブレーキのね、歪み補正をしてみたという動画です。カジーザ・ジョーブレーカーです。自転車が汚いのはごめんなさい。綺麗にしますと。エモンダ ALR4 ディスクは軽いアルミロードバイク、パワフルな油圧ディスクブレーキ、信頼性の高いドライブトレイン、はるかに高価なカーボンバイクの見た目とハンドリング性が得られる最先端のアルミフレームを採用する。こいつに乗ってもっと楽しいステージへ。エモンダ ARR4 ディスク。エモンダ